はい、皆さんこんにちは。こちらに来ておりますのは、今日来ておりますのは新潟県の加茂市という町でございます。こちらの町は新潟県の中央部に位置しておりまして、人口は約2万5000人、市政を敷いている町としては少ないものでございますけれども、結構町がコンパクトでございまして、2万5000人の町という印象はございません。もっと大きな感じがいたします。こちらは JR の加茂駅、 JR の信越本線が走っております。こちらの町の市街地は三方が山に囲まれておりまして、町中を鴨川が通り、この町の起源は平安時代でございまして、青海神社の鳥居前町として栄えたのが始まりでございました。鴨っていう地名っていうのはなんか京都をイメージさせるものでございますけれども、その通りこの町は昔から京都と関わりがあったとされまして、また町並みを少し落ち着いた雰囲気で京都に似ておりまして、越後の小京都とも呼ばれているそうでございます。ご覧の通り、駅前からは立派なアーケードが伸びておりまして、なかなか見応えがございます。新潟県の街は雪仕様でございまして、こんな感じで大体アーケード、それが街に重厚感を与えておりまして、かなり新潟の街は街歩きが楽しい、そんなような場所でございます。駅前にもなかなかちょっと大きめの商業施設がありまして、意外と買い物には困らなそう、そんな感じですね。なんかいやー、ほんとちゃんと路中の車がありまして、まだまだちゃんとお客さんが来てるということでございます。昔の商店街は駐車場があまりないので、こんな感じで大体路中がございますけれども、日本全国本当に衰退してしまった商店街というのは、この少し迷惑な路中さえもなくなってしまう、そのような悲しい現状があります。まあしかし、どこの商店街も同じで、ここの商店街もご多分に漏れず、あまり人通りはございませんで、こちらの加茂市に住んでいる方たちは車でお隣にあります三条市の方まで買い物に行くという、そういう話でございます。いやー、しかしでも商店街やっぱり寂しいかもしれないですね。なんかまあ今の時代ちょっと難しいでしょうか。本当にこの加茂市の Google マップを見てみますと、他の町と比べてかなり地域が狭いといいますか、中心市街地がかなり狭いところにありまして、先ほども言いました通り2万5000人の人口には見えないような建物、そんな感じの町並み。いやー、そしてこちらがあの鴨川でございます。本当に名前が京都の鴨川とそっくりなんで、まあ古代豪族の鴨氏となんか関係があるかもしれませんね。なんかこちらの鴨川は昭和40年代に度重なる水害をこの町にもたらしまして、昔よりもかなり河川敷が拡張されたようでございます。かなり余裕があるような、そんな感じですもんね。なんかそしてこちらに見えております小さい山が鴨山でございまして、さっきの商店街からは本当に至近距離でございまして、街中にございます。まあと言いますか、この鴨山にございます青海神社の鳥居前町として栄えたのがこの町の商店街の発祥でございますので、それは当然かもしれません。こんな感じで青い海と書きまして青海神社、あの加茂市の人気観光スポットナンバーワンのそうでございます。そしてこちらにちょっと面白い話が載っております。慶応4年に起こりました戊辰戦争、北越戦争で長岡城を放棄しました長岡藩総督河合継之助はじめとする長岡藩兵はこの鴨の地に集まりまして、この周辺にございました庄屋皆川邸を陣地としたそうでございます。その時その庄屋の奥さんに河合継之助は、おばあちゃん、これから良い世の中になるよと話したそうでございます。そんな話があるんですね。なんかそしてその庄屋の子孫たちがこの青海神社に寄進したのがこちらの亀の噴水でございます。
いやー、神社の境内本殿は山の奥深く、思っていたよりも遠くにあるようでございまして、これはなかなか難儀。いやー、やっと見えてまいりましたが、階段がなかなか急でございまして、これは大変そう。まあしかしその分ちょっと奥まったところにありますので、神聖な雰囲気が漂っております。やっと到着しました。なかなかシックな感じの神社、あまり色は使われてないようでございまして、彫刻類は木の色がそのまま出ております。こちらの神社はどうやら昔、桓武天皇が平安京へ遷都した時に、京都の鴨鴨神社、下鴨神社の神社となりまして、御分霊を当地に祀り、鴨大明神と申し上げたそうでございます。そこからなんですね、多分こちらの町が鴨市と呼ばれるようになったのは。いやー、それにこちらのご本殿は、和暦で言いますと昭平12年、西暦では1357年の造営だそうでございます。ちょっとびっくりするぐらい古いものなんですね。なんかいやー、神社のご本殿で江戸時代のものは結構ありますけれども、戦国時代以前のものはかなり貴重でございます。そしてこの辺りの雰囲気は本当に京都らしいしっぽりとした雰囲気、確かに越後の小京都というのもうなずけます。